志工们站在浅草雷门前，用英文讲解说明，还当起摄影师帮忙合影留念。外国游客来到日本旅游，语言成为最大障碍。虽然在主要观光区都能看到英文标示，但有这样的志工导览服务，对外国游客来说更加便利，也能更深入了解日本。They explain us how to travel inside the subway, how to use the IC card, and we really appreciate to find people who are able to explain and to give tips as well when we travel in their countries. 以浅草路线来说，三个半小时的导览只需自行负担交通费用，其他完全免费。除了了解历史，还能登上展望台，满足网美照需求。但其实日本正面临口译人才短缺的问题。根据调查，以外语进行观光导览的全国通译按奈市，2022年只有最高峰时的不到三分之一。尤其疫情后，访日旅客暴增，口译人力不足的情况更加严峻。通訳案内士の資格を取ったからといって、即仕事に直結するというわけではないんですね。自分でその資格を持ってるからって、例えば英検と同じような感じで、それを持って就職活動みたいなことをしなければならないんですけれども、なかなかそこら辺がこううまく噛み合わないことがあったり。日本面临翻译人才不足的问题，透过招募翻译志工来打造对外国游客友善的环境，同时也增加与外国人交流的机会。虽然是以志工身份花时间为外国游客导览解说，但不少人借此与外国人交流，增进英语能力，有意外收获。ガイドやってると楽しいですし、来られてる方をの笑顔を見るととても楽しい。少し英語を使ってコミュニティに貢献できたらいいな。一方的に私が説明をするだけではなく、私も知らない国の方のそういう文化とか生活様式を学ぶことができるので、非常に楽しんでいます。7言語で対応している東京都の観光ボランティアが行うガイドサービス、毎年度約300人ぐらいですね、募集をしておりまして、約3000人ほどですね、はい、ご登録いただいております。日本人向来重视待客之道，在专业人才短缺的情况下，越来越多人选择加入翻译志工的行列，要让来到这的外国人感受到日本人的热心。环宇新闻社区号日本东京采访报道。请订阅、按赞、分享环宇新闻 YouTube 频道，并开启小铃铛，及时掌握全球时事与最新趋势。